はい、こんにちは。札幌占い美容師相馬田氏の後藤です。今回はですね、今流行しているコロナウイルスについて、美容室、どういう対策をされているのかということで、ちょっと今言ってる美容室が怖くなってしまうかもしれない、美容師さんにとってあんまり良くない話かもしれませんが、そちらを暴露させていただきたいと思います。いろいろですね、美容室のことでコロナウイルスを検索していた時に、皆さんの気になっていること、まずコロナウイルスは大丈夫かな、美容室にすら行くの悩むというようなね、ことがあったりとかしてます。コロナで美容室行くのが怖いです、どうしたらいいですかみたいな。でまず美容室側が対策をしているかっていう部分ですよね。まず、絶対やっちゃいけないのはフェイスブラシですよね。フェイスブラシ、よくシザーケース、僕はシザーケースうちの店禁止にしてるんですけども、理由としてはシザーケースの中って結構綺麗にされてる方は別としてですよ、シザーケースって意外と汚いんですよ。切った毛そのまま入ってたりとかしてまして、僕も使ってる時あったんですけれども、何年も前なんですけどね。シザーケースを今禁止にしてる理由としては汚いからですね。そういう部分で、今はハサミを置いて、その都度消毒をするような感じでやっております。で、フェイスブラシがそのシザーケースにこうフェイスブラシが刺さっていて、でそのままねやってしまうと、コロナウイルス関係なしでもあまり良くないと。でフェイスブラシ消毒しちゃうとね濡れちゃいますから、あまりよろしくないということで、でうちではですね、このようなお客さん一人一人に、その都度コットン、こちらのコットンを使いながらやっております。新しいものを使ってますよね。はい、でコットンを使って、顔の毛を取るようにしてます。はい、それによって極力ね、そういう人から人の感染を防げるかなと。あとメンズなんかはね、こういうトリマーみたいなのありますよね、フェイストリマー、こういうのも結構危険かなと思ってまして、あとコームですね。はい、このようなコームもちょっとね、消毒をするようにしております。こういうものでもねいいかなと思うんで、ちょっと中に入ってるもの実際違ったりするんですけど、僕の場合はエタノールちょっとね強くして、消毒しております。これに直接かけて使ってるというような対策を、取っております。マスクはね、やはり必要かなと思っておりまして、僕も普段はこういうふうにちゃんとこうしてるんですけど、ちょっと今喋りづらいんでね、ちょっとこのような感じさせていただきたいんですけれども、美容室からね、コロナウイルスをもらってしまうという可能性なきにしもあらずなので、そこの、ね、美容師さんがちゃんとしっかりそういうケアをしているかっていう部分だと思うんですよね。はい、しっかりアルコール消毒しているのかなとか、見ていたら分かると思いますので、使い回していないのかなとかですね、特にお客さんがたくさん回転するサロンさんなんかはね、かなりしっかり対策していかないと危険なのかなっていう気はしております。はい、その辺を、特に顔にねこうコームとか、フェイスブラシとかですね、あと美容師さんの手もそうですけど、しっかり消毒しているのかなっていう部分ですよね。そこをしっかり、できていれば問題はないと思いますが、結構されてないサロンさんが多いようなので、その辺をね、今まで僕もちょっといろいろ働いていたんですが、しっかり消毒しているっていうところは正直なところですね、あんまりなかったです。保健所さんの、うちらはね美容師免許っていうので、消毒法だったりとかですね、ちょっとその辺の勉強するんですけれども、あまり実際ですね、その消毒に関してっていうのがしっかりしているかっていうと、そうでもないサロンさんもありますし、しっかりさら対応しているサロンさんもあると思いますので、その辺を見極めていかれたらいいかなというふうに思います。でよくですね、あと1点、マスク
お客さんがマスク外したくないっていう場合です。こういう場合ですね。でこの状態でカラーできんのかなっていうことも結構聞かれるんですけど、うちはそのままやります。この状態でそういうお客さんに関しては、ただ替えのマスクは持ってきてもらって、帰りに新しいマスクで帰らないとこういうところが染まっちゃいますから、一応パーマもカットもカラーもこういう状態で一応OK にして、させていただいております。ただまあお客さんの方でですね、まあしっかりこうこの辺もね、耳周りしっかり見たいっていう場合は取っていただいてやる場合もあるんですが、まあお客さんに任せてるような状況ですかね、その辺に関しては。はい、染めることは可能ですので、美容師さんの方に言っていただければ基本的にはできるかなというふうに思っております。はい、まあ一番はやっぱフェイスブラシですよね。はい、そこは本当になるべく一人お客様一人一人ですね、変えていただくのがもう普通ですから、その部分をやっていただければいいかなというふうに僕は思っております。まあ美容室行ってね、スタッフさんが咳をすごく一人してたらすごく不安ですよね。まあ今これね、体調悪い場合はねお休みいただいた方がいいかなというふうに僕は思っております。うちもまあ今スタッフは全員元気なんですけれども、まあ、もしそういう状況が出たらお店を休む場合もございます。またあと幼児ですね、生後まだ間もない、数ヶ月の赤ちゃんがいらっしゃる方とか、すごく心配になっている方もいらっしゃると思うんですけど、まあしっかりですね、美容室終わったら、うがいと手洗いをしっかりしていただいて、まあ当たり前のことなんですけど、お客様ご自身でのケアも必要かなと思っております。まあこちらも最善を尽くしてやっていくんですけれども、特にねいろんな人が触るようなところだったりとか、まあとってもありますしね、美容室とかも、そういうところ手すりとか、いろんなところあります。まあ椅子だったらこのね肘掛けとか、皆さんやっぱご自分で消毒をされるのが一番かなと思っております。まあ、うちだとね占いサービスっていうのがありまして、占いとパワーストーンの、ちょっとしたサービスがあるんですけれども、まあ、最後に、消毒をしていただいております。手の方、はい、っていうように対策をねこちらの方でも取っておりますので、まあ、安心して来ていただければいいかなっていうふうに思っております。はい、まあ一応の美容師さん的にはちょっと面白くない内容かもしれませんが、ちょっとまあこの真実を伝える必要がありますので、そちらをお伝えさせていただきました。はい、こちらがまあコロナウイルスの今後の対応となっております。はい。